今日はザスパと練習試合です。これで最初ユースと練習試合して、で湘南、名古屋で4試合目です。もう開幕まで3週間切ってるんで、もう意外と時間ないですけど、今日初めて J2 のチームとやるんで、しっかり戦ってこう今のできるいいプレーをするってことと、まあもちろん開幕するために向けてアピールしなきゃいけないと思うんで、まあ、うまく選手間でコミュニケーションを取りながらプレーできたらいいかなと思います。試合頑張っていきまーす。おはようございます。元気ですか？いっちゃってるやべえ、入った。そう。入ってもいいでしょ。いやー、1対1外した見てた。あれも近かったでしょ、ちょっと。近いから、まあ、あれしかできないでしょ。いや、俺、続くしかできないから。いや、俺ね、横に運ぼうかもちょっと一瞬迷ったのが良くなかったです。だからちょっと近くなっちゃったんですよ。で、股抜き最終的に狙ったんですけど、倒れてたんで。あれね、浮かした方が良かったですね。浮かしても当たってたか。こんな感じ。ありがとうございました。ありがとうございました。しゃべるね。ちょっと1分くらい使うから喋って。しゃべる。 YouTube 使うから。ちょっといいから。めっちゃおマジで懐かしいんだけど、これ疲れたね。これ YouTube 撮る。乗せていいよ。って言っての乗りたいタイプ。試合終わりました。もう3時なんですけど、まだご飯食べてないんで、どっかで軽く食べるか。携帯電話が接続できませんでした。携帯電話を忘れていませんか？軽く食べるか、コンビニ寄って帰ります。今日は生姜焼き、豚の生姜焼きを作ります。で、豚肉は宮城ファーム様から豚肉をいただきまして、いつも YouTube を見てもらっているみたいでありがとうございます。今日はその中でクイマール豚ロースっていうこれを使いたいと思います。ありがとうございます。
ただきます。2021年シーズンルール講習 e ラーニング実施の案内。日本プロサッカーリーグ競技運営部よりルール講習の案内が来てて、スマホでやります。2、30分かかるらしいですけど、